まるっとカリッとサクサク、こんにちは。はい、そうですね、今日は和紙で撮っています。で、今日はですね、なんと2月14日のバレンタインデーなんですけど、今日はブラビットの皆さんにはチョコを配りました。そして本並さんに一応今回やっぱこのコロナ禍っていうこともあって、なかなかこう外に買い出しに行くのがちょっと怖くて、でネットで頼んじゃったんですよ今回。それでですね、それでネットで、あ、もうまだかなまだかなと思って届いた、さっきようやく届いて、それがあ、これ違いますね。これ届いたじゃん、ようやく。これまた全然関係ないんだけど、最近iPods を落としちゃったんですよ、新幹線のトイレの中に。それでもうそれ取れないじゃん、手づかみで取れないし、落っこっちゃったんですよ。でもそれはもうさよならしたんだけど、すぐその後でポチッとして、じゃん、これが来ました、 iPods でですね、これは今回なんとね、刻印ができるっていうので刻印したんですよ。忘れちゃってたよ、頼んだの。そっか、バレンタインに来るって言ってた。うわ、これ自分のバレンタイン、自分のさ、ご褒美じゃん、プレゼントみたいな。めっちゃ嬉しい。それで、そうそうそう、それでね、見て、めっちゃ可愛い刻印。見えるかな？見えないか。これ後でまた写真撮りますね。これはいろいろこの LINE の絵文字みたいなのと、ケンジとカになってやって、で、この2020年、私たち結婚したのは9月4日なので、それの刻印したんで、後でこれ写真撮りますね。それで、これが来てて、で、あとは、もうめっちゃ嬉しい。そう、これだ。多分チョコはこれかもしれないです、もしかしたら。これでした。めっちゃちっちゃい。思ったよりもちっちゃかった。じゃーん。これは、ピエール・パルコニーニさんのチョコです。これバレンタイン限定セレクション8個入りっていうやつなんですけど、これも本並さんに後であげた時に写真撮れますね。これを今回頼んだんです、お願いして。これ田辺さんもさ、いつもさ、スイーツのやつでやってるよね、チョコ。すごい有名だって言ってた。こんな感じで、で、これとですね、で、あとはキットを買ったんですよ。この一番こだわったのは、美味しさ、お家で上手に作れること、テリーヌショコラっていう、これもそんなにそこまで高くはなかったんですけど、簡単そうだったのと、私もいつもチョコブラウニーを本命の日にあげてきてるんで、まあ、これもチョコブラウニーみたいな感じなんですけど、ちょっと大人なテリーヌショコラということで、ただこれ見たらなんか一晩冷やしたりとかしなきゃいけないらしいのね。だから、後でまたこれ作って、これ渡すのは今日ってよりかは明日また渡したいなと思ってます。なので、それ作るところもちゃんと取るので、ちょっとお待ちください。そう、作り方は簡単ですね。チョコレートとか生クリームを入れて、卵を加えて、で、なんかこれに流し込んでオーブンで焼くだけ。ただ焼いた後に、そう、焼いてすぐ冷蔵庫で一晩冷やさないといけないんだって。それはね、もともとは。やべ、しかも、ダメだ、今日作れない。生クリームと無塩バターと卵はあるし、無塩バターがないし、生クリームもないし、無理ですね、今日作る、考えてみたら。ちょっと、明日、時間が帰ってきてからか、やってみるので、ちょっと明日また作ってみたいと思います。これ手紙書こう。これさ、こう中に入っててさ、これね、こっちの板に書く派かさ、こっちのに書く派の人いる。私こっち派なんだけど、こっちはね、書こう。ちょ、書いちゃうから待っててくださいね。まるっとカリッと。できました。よし。はい、
こんな感じでできました。これを今から本並さんに渡したいと思います。またあと自分での手作りはまた後で撮りますね。これはとりあえずはさ、どんな感じになるかな、喜んでくれるかしら。ちょっといきます。ハッピーバレンタインということでですね、ということでですね、スマホちゃんかわいい。はい、本並さんただいま寝ておりました。はい、これは私からのバレンタインです。はい、ありがとうございます。見てくれる、うん、ちょっとあんちゃん寝て寝てた、うん、今動画してますんで。はい、手紙は読んで、えいちゃん出ててね、見える？見える見える？何してんだこの子。じゃーんじゃーんじゃーん、わあかわいい。見せ、はい。どんな、はい、嬉しい。はい、嬉しいです。本当？はい。し、泣かない、泣かないね、泣かないで喧嘩になってる。はい。はい。おしまい。え？Thank you。嬉しい。うん。どんぐらい？すげえ。ちょっとあら表してみて。トッパッ。こんな感じ。すまちゃんにいました。はい。はい。じゃあよろしくお願いします。え？あ、髪の毛取った。頑張っております。似てる、めっちゃすむとへんちゃん。あーはー。はーい。じゃあ今日バレンタインのなんかある一言。いいよ、なんでもバレンタインに対してでもいいし、これもらった感想でもいいし、あとはなんかチョコの、チョコへの自分がチョコというものを何か自分の中で感じるものがあれば言ってください。あ、どういうこと？チョコっていうことに関して、バレンタインはどんな感じですか？バレンタインはいい感じです。これが欲しいとかっていうなんかあった？フェラーリ。は？なんで車なんだよ。でまた明日手作りのチョコも渡しますので、よろしくお願いします。じゃあハッピーバレンタインで。ハッピーバレンタイン、ハッピーバレンタイン。はーい。この動画を見て本並さんとすももちゃんがめちゃくちゃ似てる、本並さんって犬かもって思う方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。こんなに似てる犬って人間ないよね。髪の毛のカールもそっくり、天然パーマ。そしてこの子はアンズちゃんだけど、あなたは誰にも似ていませんね。皆さん、ハッピーバレンタイン。なんで笑ってない？すごくない？みんなこっち見てない？あらー